はい、皆さんこんにちは。今日はアンパンマンの卵を開けてみたいと思います。では早速この1個目こ
上から開けてみるよ。何が出てくるかな。出るかな。はいよ。あ、これは食パンマンだね。これはガチャガチャに出てくる食パンマンで、これを押すとパカッと出てくるやつかな。ね、こんな感じだね。パカッって感じだね。じゃあ早速、じゃあ次のやつを開けてみるよ。じゃあこれ開けてみるね。何が出てくるかな。さあいくよ。さあ、なんだろう。あ、これみんな知ってるかな。カビルンルンはみんな知ってるよね。バイキンマンの仲間のカビルンルン。これはなんと闇ルンルンって言うんだよね。ちょっとカビルンルンに似てるんだけど、こんな感じ。闇の中で生活してるのかな。闇ルンルン、珍しいね。じゃあ次はこれを開けてみるよ。何が出てくるかな。開けるよ。あ、出ました。みんな知ってるよね。これは SL マンだね。 SL マン。 SL マンのここにお花がついてるけど桜だね。ちょうど今桜の時期だからちょうどいいね。 SL マンの指人形って珍しいね。ここに指入れてこう遊べるんだね。ポッポーってね。はい、SL マンでした。じゃあこれは何が出てくるかな。開けてみるよ。はい、あ、出てきました。赤ちゃんマンです。出ましたね。じゃあこれをぎゅーっといっていくよ。3、2、1。今出るか。この時間差が何とも言えないね。今か今かって感じで。生まれる。この時間差が何とも言えないね。赤ちゃんマン、みんな好きかな。じゃあ赤ちゃんマンが出てきたね。じゃあ次はこれを開けてみようか、ね、何が出てくるかな。開けるよ。お、出ました。お待たせです。じゃじゃじゃーん、俺様バイキンマンねえ、かわいいね。かわいい感じに出てきたね。じゃあいくよ。早速3、2、1。すごいね。バイキンマンうっししーって。じゃあ一番前にしてあげるね。じゃあ次。じゃあこれを開けてみようかな。何が出てくるかな。さあ開けるよ。あ、これはね、みんな知ってるよね。リンゴ坊やって言うんだよね。少し前のアンパンマンの映画になったんだよね。リンゴ坊や。ね、リンゴだからね。かっこいいメガネしてるね。リンゴ坊やもじゃあ前に置いておこうかな。じゃあこれを開けてみるよ。何が出てくるかな。せーの。あ、出ました。すごい色だね、これも。これはみんな何かわかるかな。そうだね。これは釜飯丼だね。釜飯丼なんだけど、金ピカのゴールド釜飯くんだね。すごいね。これもかっこいいね。はい、みんな楽しかったかな。また他の動画も見てね。またあっちのカプセルもまた開けるよ。動画は楽しかったかな。次の動画がすぐに見れるようにチャンネル登録しておいてね。また上のハテナのところに楽しい動画が隠れてるよ。探してみてね。スマートフォンやタブレットの方は下の説明欄からどうぞ。またグッド評価の方もお願いします。